ということでですね、いろいろ告知がね、いろいろお話ししたいことが終わりまして、はい。さあ、いよいよ企画に移っていきますか。来た。おあー。来てしまった。なんか、さっきしゅんさんエッチな声出してませんでした？もう始まってますもしかして。いやいや、なにって言ってません？いや、咳払いしただけでしょ、それ。いや、もう始まってんねいや、もうやだ、本当に。本当にやりたくない、今日。仕掛けてきたな、仕掛けてきたな。さすがしゅんさん。ガチでやだ。出てるな。やるときちゃんとやる男なんだよな。何やんのハードルがどんどん何やんの今日。